19日日曜日です。天候曇り、風吹いてるな。中から強風ってところですかね。昨日と一緒です。風切り音が耳に入りますね。今日持ってきたのも昨日と一緒なんですけど、プロフィール機の代わりに、今日はグライダーを持ってきました。上手に飛ばせるといいんですけどね。はい、落とさないように気をつけましょう。以上ですと。